上富良野町でラベンダー畑が人気の日の出公園近くの交差点では、今朝、道路標識の取り替え作業が行われ、今日から一時停止の標識に英語のストップという文字が加わりました。コロナ禍以前は年間20件余りだった外国人ドライバーによる人身事故の件数は、2023年度には33件と増加傾向に。こうした状況を受けて、初めて道の宿泊税を活用し、英語表記を加えた標識の設置となりました。一時停止が絡む交差点での事故というのは出会い頭と言われているものが多いと思うんですけども、そういった事故というのがやはり多いものですから、特にそこに力を入れて標識の変更を行いました。道内で英語併記の一時停止標識はわずか 7% にとどまっていて、警察は美瑛や富良野を中心に30カ所で設置を進める予定です。